はい、ということで調理編でございます。昨日ねおろしたフグ、これ身ですね。1日寝かして熟成させました。でこれがアラですね。今日はこの身を鉄砂刺身ですね、刺身にしていって、でこのアラはね鍋にしていこうかなと思います。じゃあまずはね鉄砂作っていきます。まずこの薄皮を取っていきます。はい、薄皮が取れましたと。これが薄皮が取れ終わったフグの身。カワハギみたいな感じですよ。はい、薄皮が取れましたと。そしたらこのちょっと赤いとこね。そしたらちょっとね、きれいに掃除してあげる。この赤いとこは別に血じゃないですからね。これは毒とかではないですよ。食べれます。これも食べれるんですけど、ちょっと見栄えがね刺身にするときあれなんで、これを取ってきます。はい、そしたらじゃあこうやってスライスして置いていきます。こうやってね。こういう感じ、どうでしょうか。結構自分なりには上手にいったかなって思います。そしたらね、この空いたところに薬味を乗せていきます。はい、じゃあね、もみじおろしを作っていきます。まず大根、はい、大根の皮がむけたら、そしたら箸で穴を開けていく。はい、こういう感じで穴が開けましたと。そうしたら唐辛子をこの中に入れていく。はい、こういう感じに唐辛子がセットできたらね、これをこうやってすりおろしていく。そうすると大根とね唐辛子が一緒にすれてもみじおろしができます。はい、すりおろしましたと。そしたらこれね、水分をキュッと取っていく。はい、そしたらね、ここに薬味を乗っけていく。まず大葉ね。そしたらさっき作ったもみじおろし、乾燥させたねフグのヒレ、そして香りネギ、そしてかぼすをちょっとね添えて、はい、出来上がりということで、はい、金子特製のね鉄砂でございます。次は鍋を作っていきます。まず鍋に水を入れていきます。このぐらい入ったらこの昆布を入れていきます。ちょっとこう濡れたペーパーでね拭いてあげてね。これで30分ぐらい置いてあげます。じゃあね、30分経過して昆布が大きくなりましたと。昆布がねこういう感じに元の大きさに戻りました。
そしたら火にかけていきます。はい、そしたらカチカチに凍ったこの皮をね切っていきます。はい、これでね、鉄皮の完成でございます。じゃあそろそろね、開けてみますね。オープン。うわー、いい感じ。あ、すごい、昆布のいい匂いがするわ。そしたら、ここに骨とかアラを入れていきます。白だしとかさ、醤油とか、もうそういうものは一切入れない。もうフグのね、美味しさを全面に生かした料理にします。これカマ、ここが美味しいんですよね。ここが美味しいんだよ、このカマ。でこれくちばしも入れていきます。はい、うぐいす骨も入れていきます。このてっさをね作った時に出た薄皮とかこういう切れっ端もね入れていきます。煮立てていきます。はい、じゃあね、蓋を開けていきますよ。せーの、よいしょ。うーわ、すげえ、もうなんかこの段階ですっげえいい匂いする。水と昆布とフグしか入ってないんだぜ。めちゃくちゃいい匂いする。ある程度ね、フグが煮立ったら野菜を入れていきます。はい、じゃあこんな感じでしょう。それじゃあもう一回蓋を閉めていきます。はい、はい、じゃあ完成ということでね。よいしょと。よいしょ。はい、そしたら今日はね、ちょっといつもビールなんですけど、ヒレをねせっかく干したんでヒレ酒にしていきたいと思います。おみきって読むらしいです。これ金粉入りの日本酒ですね。これをね熱燗にしていきます。日本酒とかいつぶりだろうな、飲むのに。宴会とかそういうとこでしか飲まんもんな、日本酒なんて。はい、はい、そしたらこのヒレもねちょっと炙っていきます。ああ、いい匂いする。すげえいい匂い、香ばしい。はい、こんな感じに炙りましたと。そしたらこのおちょこの中に入れていく。でここに熱燗をね注いで飲んでいきたいと思いますよ。はい、じゃあね完成ということでね、フグコースの完成でございます。まずこちらからね、これがねフグの鍋ですね。でこれがフグのてっさ、天然のトラフグのてっさですね。はい、でこれがフグの皮、鉄皮ですね。でこれがフグのヒレ酒ですね。それじゃあねいただいていきたいと思います。いただきます。うわマジむっちゃ豪華だな。どうしような、何からいこうかな。とりあえずじゃあこのてっさからねいただいていきたいと思いますよ。てっさといえばねもうポン酢ですよね。でポン酢に自家製のもみじおろしをちょっと加えてね。でこの香りネギも少し入れて、こういう感じね。はい、じゃあてっさといえばあれだよね。上手に映るかな。いくよ。さーってねやるやつね。いくよ。自分で作ってちょっともったいないよね。
て、いただきます。うわ、うまっ、やばっ。なんかね、もうね、甘いの、身が、フグの身がね、甘いの。うわ、まだもう口の中にこう余韻が残ってるもんね。本当に幸せってこういうことなんだなって思いますよ。すっごい美味しいです。もう一回ちょっと至福味わっていいですか。もう一回ちょっとやります。よいしょ。いただきます。うおー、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 うおー。もう最高だわ。もうめっちゃくちゃうまい。いいのかな、こんな贅沢しちゃってっていうね。じゃあ次にちょっとこの鍋をね、いただいていきたいと思います。これ本当に昆布とフグと水、あとお野菜しか入ってないですからね。この、じゃあまず薄皮のところをいただきます。いただきます。うわ、うんまっ。ふわふわで、フグの旨味がしっかりしてる。これ身ですね。てっさで余った身ね。最高だなこれ。このちょっとつぎすぎたな。この熱燗もね、この入れが入ったおちょこに入れていきます。よいしょ。はい、熱燗、ヒレ酒ですね。本当にあんまり飲まないんですけどね、日本酒って。熱燗とか日本酒とか、ほんとビールしか飲まないんで僕。どんだけぶりだろうっていうぐらいの日本酒です。いただきます。悪くねえな。これはちょっとハマりそうだな。次にじゃあこのてっぴ、フグの皮食べていきます。ちょっとすだちをかけて、でポン酢で。いただきます。プリップリ。これ女性とか好きそう。コラーゲンたっぷりだからね、ほんで。それじゃあね、ゆっくり食べていきたいと思います。ごちそうさまということでね、一日ちょっと経過しちゃいましたけどもね、昨日もう満腹でね、ちょっと締めまでいけなかったんで、後日雑炊をね食べていこうかなと。昨日のね鍋で残った旨味が凝縮されたお出汁がありますので、フグとお野菜と昆布の、本当にもうすごい匂いがもうすごいんです。めちゃくちゃいい匂いするんですよ。これで雑炊を作っていきます。ちょっとお米を洗っていきます。はい、そしたらね、雑炊に使うご飯をねちょっと洗っていく。炊き上がったご飯をちょっとねこうやって洗っていきます。はい、こういう感じね、サラッサラになります。こうやって洗ってあげるとパラッパラっていうか、パーってね。こうすると雑炊に入れた時におつゆがねベタベタってならないんですよ。ベタベタってなる方が好きっていう人もいるんですけど、今日はまあサラッとしたねパターンの雑炊にしていこうかなと思いますよ。ある程度ねお米がこの出汁を吸ったら、先ほど溶いたこの卵をね入れていきます。いきます。いきますよ。すぐかき混ぜる。そしてすぐ火を止める。そして蓋を閉める。ほら、うまそう。わかる？この感じ。これぞフグ雑炊だよ。絶対美味しいでしょ、こんなん。まずいわけないもんね。じゃあよそっていこうかな。いただきます。
ごちそうさまでした。美味しかった。いやーもうフグコース最高だった。自分で作るフグコース、自宅でフグコース最高だった。これ店で食ったらいくらぐらいするんだろうな。ちなみにフグ1匹5000円で買いました。天然のトラフグですね。免許がないと買えないですけどね。それではね、ご視聴ありがとうございました。バイバイ。